ストーンズこっから始まんだ。どうも皆さんこんにちは、全力ジャニーズマンです。よろしくお願いします。今回はですね、ストーンズについての動画となります。ストーンズ6月14日にニューシングルこっからを発売します。今回の動画ではニューシングルこっから、そしてですね、先日行われました完成の法則インドームのね、2点について話していきたいと思います。まずニューシングルこっからなんですけれども、ストーンズにとってね、10枚目のシングルとなります。で、6月14日発売なんですけれども、つい先日ね、アバレロがね発売されたばっかりですよね。アバレロが4月12日リリースになったのでね、もうこの短いスパンでね、怒涛の勢いでのリリースとなっています。で、このこっからですね、森本慎太郎さんと King&Prince の高橋海人さんがね、ダブル主演を務めますドラマ「だが情熱はある」の主題歌となっています。で、このこっからですね、どれだけうまくいかなくても、天才じゃなくても、こっから始めようというね、決意と情熱あふれる応援歌となっております。熱いラップのマイクリレーが入るヒップホップブレイクビーツと生バンドによるミクスチャーエールソングという風になっています。現在このこっからですね、 YouTube の方でミュージックビデオがね公開されているんですけれども、皆さんご覧になりましたかね。いかがでしたか。まずね、第一印象がもうおしゃれなミュージックビデオだなという風に感じましたね。なんかね、ちょっと下町っぽさも感じるようなねところもありつつもね、衣装であったりダンスっていうのでね、ビシッとね決めてくるっていう感じがね、すごい見やすくて、本当ね、おしゃれな作品だなっていう風に感じました。まずね、いきなりイントロのね部分でフラッとね首触りながらね、京本さん出てきましたよね。ラフにね京本さん登場してね、まあちょっとおしゃれで少しゆるさもある感じでいいなって思ってたんです。まあそんなこと思ってたら、田中さんがね登場して、もうラップ始まってね、まあさすがね、ここは田中さんだなっていうふうに思いました。ラップねめっちゃうまいなって思って、まあ、田中さんにね没頭してたら、もう急にねまた京本さんが現れて、もうオラオラのね京本さんが見れましたね。もうね、ラップ始めてもうめちゃめちゃかっこよかったです。ワイルドな京本さんでしたね。登場の時のねちょっとゆるさとは何だったんだっていうくらいね、すごい緩急が効いてて、もうねやられましたね。で、この時点でね少し圧倒されてたんですけれども、そしたらね今度はジェシーさん、そしてコーチさんとね、すごいテンポで通り過ぎていきましたね。で、その後松村さんがね登場して、ちょっとねテンポ落ち着いたかなーっていうね思ったんですけれども、松村さんのね力強さをねちょっと表現する動きに魅了されまして、そしてその後森本慎太郎さん、もうサビ前のね徐々にスピードを加速する感じにねもう圧倒されましたね。そしてサビが来て、サビのねまたその速いステップダンス、めちゃめちゃかっこよかったですね。で、このね、まあ、サビのところをまず最初ドラマでね聞いた時はね、まさかこんな形でね仕上がるとは思ってなかったのでね、非常に驚きましたね。もうずっと見てられるなっていうふうに思いました。まあね、この後ね、まあ、ストーンズのね、まあ、公式チャンネルの方でダンスプラクティスとかね公開してくれないかななんて思ってますね。まさかね、この曲ラップがねすごい印象的だったんですけれども、ダンスもねこんなに印象的だったとは思わなかったですね。すごいね見てて楽しいミュージックビデオでした。まあ、こうね見てみると、ストーンズは本当にね中毒性のある楽曲多いですよね。まさにねストーンズっていうね新しいジャンルを確立したグループだと思います。またね、今回のこっから発売がね初回版 AB 通常版のね3形態なんですけれども、初回版 B にはねすごいものが入ってます。で、初回版 B の方にはですね、完成の法則のね、まあ、横浜アリーナ公演でのメドレーが収録されます。音源と映像がね共にね収録されるっていうことでね、
このメドレーはもしかしてそのライブ会場がクラブ化した楽曲メドレーではないでしょうか。すごいね、あのワイドショーとかでも一部ね放送されてましたけれども、まさにねあれはもうライブじゃないクラブだよってね感じだったんでね、まあ一足早くね完成の法則を振り返ることができますね。非常にね楽しみな CD となっています。そして続きまして完成の法則 in ドームというねことなんですけれども、4月にね京セラドームと東京ドームで行われましたけれども、すごいね大盛り上がりだったようです。初日 YOSHIKI さんもねサプライズ登場したというねことで、特別なねドームライブとなりました。まあ、YOSHIKI さんね、あの皆さんご存知の通りデビュー曲イミテーションレインを手掛けた方ですけれども、ドーム共演とは、まあ、すごいですね。まさに夢の共演です。 YOSHIKI さんをね囲んでイミテーションレインをね歌唱する姿、すごいねエモかったですよね。そしてねこの共演すごい話で、以前ねストーンズのラジオ番組の方に YOSHIKI さんがね出演して、その際ねいつか東京ドームでライブをやったら一緒にパフォーマンスをしましょうみたいなね約束をしてたようなんですね。それがね今回実現しましたということでね、いやーすごい素敵な話ですよね。ライブではね最新曲暴れろもね披露されたということで、ファンの方もね大興奮だったのではないでしょうか。ワイドショーでねライブ映像を見ましたけれども、すごい迫力でしたね。ドライブマジでねやばかったですね。ジープでドームをね回りながら魅了していてね、そこにね YOSHIKI さんも一緒にね乗って楽しんでた映像もね公開されてて、すごいねなんて微笑ましいんだろうっていう風に思いましたね。見に行った方ね本当に羨ましいです。早くね映像化してほしいですね。で今回のねライブでアリーナとねドームのねそれぞれの良さっていうのを改めて感じましたね。アリーナはね本当にメンバーと距離が近くてね、細かい動きとかもね生で見れたりするんですけれども、ドームはドームでね会場が広い分ね、アリーナではできなかったような演出っていうのがねありますんで、そういうのがね今回楽しめたのではないでしょうか。いや本当にね早く円盤化してほしいなって思いますね。楽しみです。はい、では今回はですねストーンズのこっから、そして完成の法則 in ドームとかね、この2点について話させていただきましたけれども、いや本当にストーンズ勢いが止まんないですね。まだ上半期ですよ。もう上半期でこんなにね怒涛の勢いっていうことなんでね、もう下半期どうなるのかっていうのがね本当に楽しみでしょうがないですね。またねあのだが情熱はある、皆さん見てらっしゃいますよね。本当に森本さんの演技すごいです。本当に山ちゃんにしか見えないんですよ。本当に俳優としてのね森本さんっていうのが非常に楽しみで、今後ねいろんな役見ていきたいなっていうふうに思いますね。まあ、結構ね年齢も若いので生徒役とかね学生の役っていうね印象が強いんですけれども、今後はなんか新米教師とかねそういった役柄とかね見てみたいななんて思いますね。いやーほんとストーンズね才能の塊っていう形でね、ほんとメンバー一人一人がね個性が強くて、それがね集まった時の力っていうのは本当にすごいですね。今後のね活躍にも注目していきたいと思います。それではまたお会いしましょう。バイバイ。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録高評価お願いします。